トと先生のダンス動画が460万回再生？罰動画を見まくる高校の TikTok 部って？これ部活なの？めっちゃ楽しそう。 TikTok 高校生みんな見てるようなので、それに出れるっていうのがちょっと嬉しいかな。中2の頃からもう知ってて、うちもこれやりたいって。います、この辺とか。TikTok フォロワー数は学校公式アカウントトップクラス？なんでそんなに人気なんだろう、気になる。広い広い SNS の世界を大冒険、 SNS 発見アドベンチャー、ホロミとカダミ。遊びのアイドルに出られなかったのが悔しいフォロミです。ウサギのキャラが多すぎてうんざり気味のタダミです。ツイッターのフォロワーも1500人超え。うちの影響力もかなりアップしたんじゃない？最低10万人くらいいないと相手にされないわ。グジュン、目指せ完璧で究極のインフルエンサーってことで、今週のテーマが罰動画を見まくる TikTok 部に迫ろうだって。 TikTok 部？学校にそんな夢みたいな部活が？生徒募集などを目的に SNS を活用する学校が増えているのね。皆さんこんにちは、京都立六花高等学校のここです。なんちゃんです。これは武漢で買ったブラウスで、六花高校指定のおリボンです。私は最近こうしてます。髪型とか制服とか新入生が知りたいツボを抑えてる。確かに参考になるわ。私は、寒いんでタイツ履いてます。ちょっとローファー。ターゲットは10代の若者だから SNS は相性抜群ってわけね。こういう自由すぎる動画いいね。ここって札幌市みたいね。北海道か。ここが TikTok 部っていうのがある学校みたいね。 TikTok にどんな動画をアップしてるのかな。特に珍しくないダンス動画だけど、って、これが460万回再生？何かとんでもないバズりテクがあるのかも。7万7000人。学校公式アカウントの中ではトップクラスのフォロワー数なのね。早速教室に突撃だ。お邪魔します。うん？オンラインゲームしてるじゃん。さてはみんな先生に内緒で授業をサボってるんだな。そんなわけないでしょ。いや誰、でもなんでゲームしてるの？3点は誰言って、ミスった時にじゃあなんでミスったのかっていう、その失敗の原因を見つけてそれを改善するっていうのが今目的で。え？遊んでたんじゃないの？ゲームを通して論理的に考えることを伸ばせる授業なのね。あ、こっちはパソコンにスマホも。ほとんどの授業パソコン使いながらでやるんで、約8割方 PC 使ってます。すごっ。新用だったら他の高校とできない経験できるから、その経験キャストにこっち選んだみたいな。授業だけじゃなく生徒も個性的。SNS に強そうなイケイケ女子、 TikTok 部にもいるかな。ワクワク。ここで活動してるみたいね。この後持ってきますが、じゃあどうやってこれを今日でやっていくか、どれからやる？ここに書いてあるのを撮っていくみたいだね。これ見ても撮る動画の内容が全然わからないんだけど。こっちの方が絶対いいよ。こっちの方がみんな踊れる。カマキリって何かな？
要はカマキリの威嚇っぽいダンスってことね。うちもやりたくなってきた。シャー。カマキリしたい人。カマキリ。ちょっと出たい。カマキリしたい人。やばい、楽しい。TikTok 部もリーダーがいるのね。これを全員でやる。多くないか。集合しよう。合流しようみんなね。ちょっと。なんかカマキリしながら集まる。あ、そうそうそう。あ、それ今言った。カマキリで合流しね。この動けんのか。どんなカマキリ動画になるのかしら。最初誰踊る？最初の。学校の廊下で撮影ってエモいね。この辺からこう行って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 こから行ってからで来る方がいい。あ、オッケーオッケー。来た。集合する前に普通にここで止まって踊っててさ、集合する前から歩き始めればいいんじゃない。あ、この辺ぐらいから歩き始めてのなんだろう、ここでみんなが来る。あ、わかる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 。これよ。うちもよく分かってないけど、とりあえず見てみよう。撮るよ。はい。早い早い。何が早いのかしら。なんかみんなカマキリっぽくないよ。しかも映ってないし。なんかもっと散ってほしいな。先生？あ、先生？これあれ動き始めた時上からあの全体的に映るようにした。え、なんか三角にならず。撮ってくれてた先生に注文。それだけこだわっているのよ。あとお願い、歩くの早いから。歩き始めたらカメラを高くできるかな。カメラめっちゃいい。カメラめっちゃいい。え、でもいい。え、いい。この角度だ。うん、めっちゃいい。渾身の OK 動画まで。ここから高く撮るところだね。高い方がゾロゾロ入ってくる感じが分かりやすいわね。みんな楽しそうだね。なんで TikTok 部に入ったの？ TikTok が好きだからです。じゃあもしかして個人でも見ます。黒歴史刻んでいこう。中学の頃とかマジ黒歴史。中学のあるかな。黒歴史、あ、この辺とか。これで中3？大人っぽい。うちと一緒で夢はインフルエンサー？看護師です。浅はかな子じゃなくて安心。え、うちのこと浅はかだと思ってたの？あ、ぐじゅん。あなたの TikTok は？あの、もう黒歴史やだやだ。これ私ですよ。変身系やってます。やってました。変身系？すごい変わりよう。思い出させてあげるよ、昨日のことだって。 TikTok 高校生みんな見てるよ。なんかそれに出れるっていうのがちょっと嬉しいかな。中2の頃からもう知ってて、で中3になったらここ絶対受験しようみたいな。うちもこれやりたいって。将来はテレビ業界の方を目指してます。結構勉強にもなるんで。入部理由も様々ね。なんで学校で TikTok なんだろう。教えて、偉い人。2021年の4月から新陽高校の校長を、やっています。
学校の先生だったわけじゃないのね。他の会社の社長もやってるんだ。生徒募集っていう大命題があった時に、私が校長になった時もまだ定員いってなくて、どうしたら生徒募集はいいんだろうというか言った時に、一つは動員、要は認知度を高めてまず知ってもらって志望校の候補になる。でなった後、今度はぶどまり、接点があった時にじゃあここに行こうと、本当の志望校になったりとか、受験してもらう、入学してもらうっていう、このぶどまりのもうこの2個しかないと。テーマでいろいろデータを見てもらったら、新陽高校のぶどまりは結構いい、新陽を知ったら割とみんな入りたくなる。でウェブサイトとかも作り直したり、ポスター作ったり、ブランディングをしてたんですけど、まだ打てる手あるんじゃないかなって殴ってて、じゃあ TikTok ちょっと始めてみるみたいに見てみたら、なんか学校の公式アカウントって TikTok でその時まだなかったので。 TikTok 部って正式な部活動じゃないんだね。だから部がアルファベットなんだ。学校の広報プロジェクトってことなのね。3年連続で定員割れしていた生徒数が、TikTok 始めたら70人もアップ。すごい、大成功だ。今年入学した1年生に聞いてみよう。TikTok めっちゃ見てるよね。めっちゃ見てる。めっちゃ見てる。先生のあれなんかわかる？なんか荷物もめっちゃ持ってさ、なんか本当に定期テストないのかとかいうやつ。あれめっちゃ好き。わかるわかるわかる。ドラマコンフィデンスマン JP のパロディ？これも430万回再生だって。なんでこんなにバズるの？次の神業動画でバズりテクが見られるといいわね。難易度が高いほどバズりそうな気はするけど。じゃあどうしますか。じゃあさっきのカバンどれする？俺のでいいの？どんな神業やるの？こうやって筆箱を投げるんで、この投げたやつがこの大野先生の使ったリュックの空いてるところにスポットはまる感じで、そのまま大野先生がペットボトルを蹴って上に上げて、でそこからまた足で蹴って入れて、で大野先生が帰っていくみたいなシーンをカットなしの一連で撮ります。これは難易度高そうね。スタート。なんか待ってるかなみたいな。止まらないと。ちょっと今のもそれ。なるほどね。動いていい。動いてる時にガパッと開いた時に入れる。だって動いてる時にガパッと開いた時にガパッと開いたら。すまない。先生に容赦ないダメだしね。いらっしゃいませ。筆箱が入った。ノーカットでこれは激ムズね。入った時見た方がいい。また謝ってるわね。でも生徒も先生も本当に楽しそう。先生、泣いちゃうよ。先生、忘れ物。入っちゃう？神業動画、うまくいくのかな？先生、忘れ物。お見せするよ。はい。今、入ったよね。どう撮れたのかしら。先生忘れ物。
ポイ捨てとけよ。はい。綺麗に決まったね。いらっしゃー、よかったー。撮影どうだった？でもちょっと先生演技っぽかったよ、なんか。はぁ、あ、何がやねん、俺めちゃめちゃもう本気よ、俺はゴミを捨てるなという、ゴミを捨ててほしくないっていう。最後まで先生にダメ出しなのね。撮影にはよく参加しているの？そうですね、結構出させてもらって、だからもう高校時夢は叶ったんですよ。もうこれ TikTok 出るっていう夢は叶った。 TikTok に出るのが夢？恥ずかしながら TikTok を見て僕は新陽高校で働こうと思ったんですね。え、そうなの？楽しい学校ってないんかなっていうのをめちゃくちゃ考えてたんですね。もうそれこそ USJ とかテーマパークみたいな学校がいいなと。そういう時に先生と生徒が一緒に踊ってる TikTok で見つけたんですよ。なんじゃこりゃいう感じですよね。もうそれを見つけても、うわここやと。楽しい学校って生徒だけじゃなく先生まで集めちゃうんだ。元笑い芸人をそれこそ大阪の方で吉本さんでやってて。元芸人だったのね。TikTok 出られて本当に嬉しそう。でも神業動画って他にもたくさんあるし、学校ならではの動画って感じもしないわよね。確かに、なんでこんなバズってるんだろう。学校の先生とかが見えた方がこう在校生も中学生も喜ぶらしいみたいな。うちもすごくこうバラエティ豊かな個性のある面白い先生いっぱいいるので、でなんかこういろいろ調べてたら、保育園とかの先生が本当にこうちょっと喋ってるだけの動画とかが意外と人気があったりとかして、あ、じゃあ素が見えるのがいいのかもねって言って、先生たちがなんか出てみようって言ってアイデアを考えて作ってくれたっていうところあたりで、なんかいくつかなんかやってみたらわーっとバズった動画が。どんな動画？410万回も再生されてるんだ。確かに先生のオフショットって興味ある。やっぱり先生たちがなんかこう複数出てて仲良さそうに楽しそうにしてる動画はすごく見られますし、先生だけとか生徒だけっていうのは他の学校さんとか、あるいは別に学校じゃなくても多分あるんですけど、誰が先生でしょうとかっていう動画がたまにあって、混ざって仲良さそうに踊ってたりとかするとすごく反響大きいですね。先生も生徒も楽しそう。あ、校長先生も TikTok 出ているのね。キレッキレであいみょん踊ってる。やっぱ先生全体的にフレンドリーで、でやっぱ生徒と距離感もめっちゃ近くて、なんかもう本当友達感覚で接しながら授業を一緒に進めていけるっていうような感じですね。先生が逆になんかうちらに合わせてくれるレベルを、マブマブマブ立ち先生と生徒の近い距離感と、とにかく素が重要と。メモメモ。3本目の動画はピーヨンね。開幕見当もつかないけど、多分あれかな。これがピーヨン。ピーヨンが正しいかな。これを真似してあげる人多いよね。ピーヨンの動画のネタに使うお弁を作ってます。材料は黄色の画用紙と段ボール。段ボールをお面にして顔は画用紙に描いているのね。あれ、カメラ構えて入ってくる人がいるよ。何してるの？
本部町っていう美ら海水族館がある、はい、町なんですけど、そこの高校、本部高校っていうんですけど。ということは沖縄からです。へえ、ここ北海道だよ。今広報として、本部高校を発信していくっていう、こう役割があって、この TikTok 部があるっていう、ぜひちょっと勉強させてくださいっていうことで来させてもらいました。実際にやっぱ来て、生徒たちがめちゃくちゃこう生き生きしてるじゃないですか。だからもうやっぱそれがもう物語っているなというか、この高校生のこのやりたいとかを引き出して、なおかつそれが広報になるみたいな。地元の北海道だけじゃなくて、今回みたいに道外の、はい、学校とかからも視察依頼が来るので、それはもう正直驚いてます。わざわざ TikTok 部を見るために沖縄から北海道まで来るなんて、知名度がすごいわね。そろそろお面も完成したみたい。ピエヨンにも先生が参加するのね。動画見て動きの確認だね。かなり真剣な表情。だいぶ様になってきたみたい。いよいよお面をつけて撮影開始ね。先生のパンチキレキレだね。撮れたのはどうだったのかしら。締めこんな感じ、なんかいいやん。締めて最後のお面を取る動きが納得いってないみたいね。どうするのかな。一回、ま、治ってこの状態みんななって、俺がそこでただこうやってあげるだけで持っちゃえ、もっとシンプル。ラスト入りますか。ここまで踊りは良さそうね。最後の決めポーズ、かなりシュールね。疲れてるやん。もう好きなの使ってや。生徒に任せます。もう好きなの使ってや。ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。撮影した動画は後日編集してアップされるみたいよ。先生と生徒で本当に仲がいいよね。こういう社交性が将来社会に出る時にも役立つみたいよ。社会勉強にもなってたんだ。最後にバズるためには何が必要？教えて。460万回再生を誇る TikTok 部のバズる秘訣って？生徒と先生のダンス動画が460万回再生。札幌新陽高校の TikTok 部に質問。バズるためには何が必要？教えて。この音源流行ってるとか、これ今出てきてるよっていうところから、生徒のこうなったらいいんじゃないかっていうことも取り入れたりしながら、コミュニケーションを通してこんな学校だよっていうことも伝えられるような投稿でしていけたらなと思っています。そういえば4つ目のコラボ動画、これどんなの撮ったのかしら。 TikTok 部との流行りのダンス動画だよ。楽しそうに参加してるわね。この後今回学んだテクを使った新作動画もあげるから要チェック。番組ツイッターでは今まで出演したインフルエンサーのグッズをプレゼントするキャンペーンをやってるよ。ツイッターもチェックしてね。それじゃあまた来 週。と思って、まあ、海からみんながつながってるように。おいしい、おいしい。お肉は山形。山形。山形。ここに来るの